私の名前は葵。夫の裕太と半年前に結婚しました。私たちは結婚してから2人で暮らすことになり、幸せムードの最中。もうこんな時間ね。さて、今日も裕太の好きなものをたくさん作らなきゃ。結婚を機に専業主婦になることに。バリバリのキャリアウーマンだった私は、初めのうち退屈で仕方がなかったのですが、もともとアクセサリーを作るのが趣味だった私はネットショップを開設し、自作のアクセサリー販売を始めました。好きなことに集中しながら夫のことを支えられるので、今は専業主婦になってよかったと思っています。今月はアクセサリーもたくさん売れたし、生活にも余裕が出てきたわね。そろそろ夫の誕生日も近いし、何か少し高価なものをプレゼントしようかしら。私が専業主婦になってからは、夫が生活費のほとんどを出してくれていました。そんなこともあり、誕生日やイベントの時は日頃の感謝の気持ちも込めて気合を入れようと決めていたのです。ただいま。なんかいい匂い。もしかして今日はビーフシチュー？おかえりなさい。大正解よ。やっぱり、俺、葵のビーフシチュー大好物だから、匂いだけでもすぐわかるみたいだ。もう何よそれ。それからいつも通り楽しい夕食の時間が始まりました。二人でたわいのない話をしながら過ごすこの時間が私のお気に入り。作った料理を美味しそうに食べてくれる夫を見ていると、とても幸せな気分になるのでした。こんな生活が続いたらいいな。この時はまだ思ってもいなかったのです。そんな私のささやかな願いとは裏腹に、私たちの関係が徐々に崩れていくことになるなんて。葵、話があるんだけど、俺役職が上がることになったんだ。それでちょっと出張とか残業とか増えるかもしれない。ごめんね。でも俺頑張るからさ。昇進？すごいじゃない。おめでとう。仕事が忙しくなるのは仕方ないわよ。私も妻としてしっかり支えられるように頑張るね。嬉しい知らせに自分のことのように喜ぶ私。もともと私たちは同じ会社に勤めており、夫は職場の先輩。私は大学を卒業してからテレビ局に就職しました。はじめはアナウンサー志望でしたが、倍率はかなり高く競争に勝てずじまい。それでもテレビ関係の仕事に就きたいと番組制作の部署へ就職を決めたのでした。裕太は社内でもモテていたから、まさか私なんかと付き合ってくれるなんて思ってもなかったな。しかも今は夫婦だもの。私たちが交際を始めたのは社会人2年目の秋。イチョウがきれいに色づく並木道でのこと。あれ？葵？裕太さん、お疲れ様です。こっちの方なんですね。裕太は私が配属された番組のアシスタントディレクターをしていたので、話す機会が増えていました。それにしても本当にいい先輩よね。仕事もできるし、みんなにも頼りにされていて、何もわからない私にも丁寧に仕事を教えてくれているものね。当時、裕太は私の同期内でも評判がよく、憧れの先輩でした。違うよ、家は逆方向。ただちょっと紅葉でも見ながら散歩しようかと思って。毎日忙しくていろんなことをゆっくり考える余裕がなくてさ。そうなんですね。私もそんな感じです。この並木道、人も少ないしお気に入りなんです。そんなたわいのない話をしながら歩いていると、そうだ、もしこの後予定がないようなら、よかったら今からご飯でも行かない？唐突な誘いに戸惑いながらも、私は嬉しくて行くことに。そうして私たちは徐々に親密になり、数年間の交際を経て結婚することになったのでした。
なんだか懐かしいわね。それにしてもまさかこんなに早く昇進の話があるとは。同じ会社で働いていたので、夫がこの年で昇進することがどれほどすごいことか私は知っていました。だからこそ夫がいくら忙しくて帰ってこない日が続いても文句一つ言わず過ごしていたのですが、葵、今週末また出張が入りそうなんだ。そうなのね。普段なら笑顔で送り出すのですが、今回は少し違います。今週末はゆうたの誕生日なのに。私は前々からプレゼントをリサーチし、この日のために計画を立てていました。レストランでのディナーもすでに予約済み。とはいえ、仕事だから仕方ないわよね。わがまま言って困らせるなんてよくないわ。だいたいゆうたの誕生日なんだし、きっと本人の方ががっかりしてるはずよね。今週末は一緒に過ごす約束をしていたのに本当にごめん。いいのよ、仕事頑張ってね。それより最近ずっと仕事だから心配よ。休める時にちゃんと休んでね。うん、ありがとう。誕生日はまた別の日にお祝いしたらいいわよね。そうだ、次の休みが分かったら教えてくれない？一日一緒に過ごす日が欲しいなって思って。ああ、まだ先のことはわからないんだ。日程が決まって休めそうだったら伝えるよ。今思えば次の休みがいつになるかもわからないなんてどう考えてもおかしな話。そんなことあるわけがないのです。しかしこの時の私は疑うことを知りませんでした。それからしばらく夫が帰ってこない日が続き、さすがに帰ってこなすぎよね。少し話し合った方がいいかしら。そして私は久々に帰宅した夫を出迎えました。おかえりなさい。ああ、ただいま。かなり疲れたよ。今日はもう何もせず寝たいかも。久々に会った夫はなんだか少しやつれた様子。私は心配になり思い切って聞くことにしました。ゆうた、ずいぶん長い出張だったのね。それになんだか顔色が悪いわよ。この1ヶ月一度も休みがなかったわよね。さすがに会社に行った方がいいんじゃない？私はただ夫を気遣う気持ちでそう言ったのですが、疲れてるって言ってるだろ。仕事なんだよ。お前は仕事を辞めたから俺の気持ちなんてわからないんだよ。そんなつもりじゃ。とにかく金輪際仕事のことに口出しするな。俺は忙しいんだから。ちょっと待って。夫はそのまま部屋へ戻ってしまいました。あんなに怒ったゆうた初めて見たわ。もしかして仕事でかなりストレスが溜まっているのかしら。何も話してくれないし、理解してあげられていないのかも。初めて見る夫の様子に私は戸惑い、そして落ち込むのでした。明日ちゃんと謝って話をしよう。しかしその後夫と話をできる時は訪れませんでした。おはよう。俺今日からしばらく出張になったから、じゃあ行ってきます。次の日の朝、夫は大きなスーツケースを引っ張り家から出て行こうとします。待って、いつまで？いつもは日程を教えてくれるのですが、今日は何も言わず出かけようとする夫を引き止めます。夫は足を止めると不機嫌そうに言いました。仕事のことに口出しするなって言っただろ。だいたいお前がちゃんと家のことをしないから俺は居心地が悪くて仕方ない。俺が帰ってこないのって自分のせいだと思ったことないのか？よく考えろよ。ごめんなさい。昨日のこと謝りたかっただけなの。私ちゃんと掃除も料理も頑張るから。ゆうたは仕事頑張ってきてね。私は言いたかったことを慌てて言うと夫の言葉を待ちましたが、
とにかく行ってくるわ。それだけそっけなく言うと、私に背を向けて家を出て行ってしまいました。ちゃんと伝わったかしら。でもゆうたが私にあんな不満を持っていたなんて知らなかった。最近アクセサリー作りの方の発注も増えたから忙しかったものね。そのせいで家のこと今までよりできていなかったかも。次に帰ってきた時には家の掃除も完璧にして夫の好きなものをたくさん作って出迎える準備をすると決意。それからあっという間に数日が過ぎ、久々に夫が帰ってくる日になりました。2週間も出張か。何か大きな撮影で県外にでも行っていたのかしら。そんな疑問はありましたが、私は夫にゆっくり休んでもらえるように気合を入れて準備していました。そしていよいよ夫が帰ってくる瞬間。ただいま。おかえりなさい。仕事お疲れ様。ご飯できているわよ。すると夫は予想外の反応。その前に少し話したいことがあるんだけど。夫は改まって私のことをまっすぐ見据えます。話したいこと？もしかしてこの間の喧嘩のことかしら。私はそんなことを思いながらリビングのテーブルに座り込む夫の前に腰をかけます。どうしたの？もしこの間のことなら気にしていないから、今日は疲れているでしょうからご飯を食べてゆっくり休んでいいのよ。しかし次に夫の口をついたのは、そうじゃなくて離婚したいんだ。え？離婚って？突然夫から告げられた言葉に私は戸惑いを隠しきれません。実はずっと前から他に好きな人がいて、いつ言おうか迷っていたんだけど、今がそのタイミングかと思ってさ。単刀直入に言えば、彼女が妊娠したから離婚なってこと。何を言っているの？私は目の前が真っ白になりました。それからしばらく無言の時間が続き、私は徐々に状況を理解。そして口を開きました。あなた、浮気していたのね。しかも浮気相手を妊娠までさせて、最低ね。だから離婚だ。わかっただろ。夫のふてぶてしい態度に私は限界。離婚なんて絶対許さないから、しばらく実家に帰らせていただきます。ああ、わかったよ。離婚のこと実家でゆっくり考えておいてくれよ。たわごとを言う夫を背に私は家を出ました。まさか浮気をしていたなんて。今までの結婚生活すべて嘘だったのね。それから数日間、両親に事情を話した私は実家に引きこもっていました。というか、浮気しておいてあの態度は何なの？しかも相手が妊娠してるなんて絶対許せない。しばらくは落ち込んでいた私でしたが、徐々に怒りが湧いてきて復讐を決意。それからは忙しくなりました。まずは探偵事務所に依頼して夫の浮気の証拠集め。しかしこれが思わぬ方向に進んでいくことに。依頼からしばらくして探偵から報告を受け、私は準備を整えて家に帰りました。ただいま。久々に帰ると夫が慌てた様子で出てきました。おかえり。やっと離婚してくれる気になったのか。だから帰ってきたんだよな。夫の後ろを見るとリビングから顔を覗かせる女の姿。私の視線に気づいた夫は慌てた様子で、ゆり、ちょっと中で待っててくれ。ゆりと呼ばれた女は私の顔を見ると不思議そうに尋ねました。何？誰かお客さん？ゆうたの妻です。はじめまして。ゆうた、早速家に彼女を連れ込むなんてどうかしてるわ。私たちまだ離婚していないんだけど。
夫は罰が悪そうに浮気女に部屋に戻るようアイコンタクトを送ります。あ、やっと離婚してもらえるんですか？夫の努力も虚しく口を開く女。いかにも頭の悪そうな話し方で私を煽ってきます。悪いけど、それはできないわ。なぜ離婚してくれないの？ゆうたから聞いたでしょ？私、妊娠しているのよ。この子はどうするつもり？だいたいあなたがそんな女だから愛想つかされたんじゃない？それを私のせいにするのは違うと思うんだけど。女は不機嫌な様子で私に詰め寄ります。私は一息つくと言い放ちました。離婚しません。だって。そう言うと私は玄関のドアを開けました。どうぞ上がってください。私の言葉を聞き、3人の女性が顔を見せました。この人たち誰よ？とっさに状況を理解し、青ざめる夫。この人たちはみんな夫の浮気相手よ。ゆりさん、残念だけどあなただけじゃなかったみたいね。そう、私は今日この家に夫の浮気相手全員を招集したのでした。事の発端は数週間前のこと。探偵から報告を受けた私は驚きの事実を知ることに。そんな、浮気相手は一人じゃなかったってことですか？どうやら4人の女性と浮気をしているようです。妊娠した女性も知らないようですが、今でも関係は続いています。そう言って探偵は私に写真を見せてくれました。飲み屋の女性、人妻、それに会社の後輩、そして妊娠しているという彼女は出会い系アプリで出会った女性だとか。しかも結婚前から関係があった人もいたなんて。私は何も知らなかった自分が馬鹿らしくなり、心底夫の女癖の悪さに呆れました。それから私は浮気相手たちと接触を図り、今日作戦が決行されることに。家に集まった浮気相手たちは他の女がいることを知らなかったようで、夫はみんなに代わる代わる罵倒されへたり込みます。ちょっとみんな静かにして。ゆうた、これはどういうことなの？あなたずっと嘘をついていたのね。奥さんと別れて私と結婚して一緒に子供を育てるって言ってくれていたじゃない。違うんだ。これは何が違うのよ。静まり返った玄関で私は口を開きました。ゆうた、こんなにたくさんの女性と浮気していたなんて。あなたはもう終わりね。葵、すまなかった。許してくれ。もう離婚だなんて言わないから頼むよ。この後に及んでそんなことを言っているのね。そんな男こっちから願い下げよう。そうだ、言い忘れていたけど、これから慰謝料たんまり請求させていただきますからね。楽しみにしていてちょうだい。そうよ、こんな男最低よね。ねえみんな。ゆりの言葉を聞いた浮気相手たちは手のひらを返して私サイドにつこうとします。待って、あなたたち何か勘違いしてない？私は声を低くして浮気相手たち一人一人の顔を見ます。とぼけた顔の彼女たち。あなたたちも同罪よ。もちろん慰謝料はしっかり支払ってもらいますからね。今日はお忙しいところ集まっていただきありがとうございました。じゃ、私はこれで。ちょっと待ってくれ。こうして私は無事復讐をやり遂げ、清々した面持ちでその場を去ったのでした。その後、夫は浮気相手たちに散々罵られた挙句、一人家に取り残されたとか。そして1ヶ月後、夫がごねたので思ったより時間がかかってしまいましたが、弁護士を通して夫との離婚が成立。あれだけ離婚したいとか言っていたくせにね。
離婚のことを知り、夫の浮気の事実を知った義両親は大激怒だったようで、最終的に家族の縁を切られてしまったと聞きました。さらに職場の後輩にも手を出していたことから会社にリークされ、自主退職せざるを得なかったとか、どうやら出張だと言って帰ってこなかった間、浮気相手たちとの時間確保のために仕事を休むことが多かったらしく、すでに会社での信頼は失われていたようでした。結局4人も相手にして手が回らなかったってわけね。なんて情けない男なのかしら。その話を聞いて、いつのことだったかげっそりした顔で帰ってきた夫を思い出し、私は心底呆れました。そしてもちろん夫に慰謝料をたんまり請求。浮気相手たちも多額の慰謝料を支払うことになりました。彼女たちがその後どうなったのか私は知りませんが、きっと今頃苦労していることでしょう。それから数年後、私は現在実家で暮らしています。アクセサリーの販売が軌道に乗り、今はアクセサリー作家として仕事をしています。葵、まだ仕事しているの？あなた、家のこともやってくれているし大変じゃない？もっと頼ってくれてもいいのよ。お母さん、大丈夫よ。それに私、やりたくてやっているんだから。こちらこそ、いつもありがとう。今まで親孝行をしてこられなかったので、これからはできる限りのことをしたいと思っています。もうこんな季節か。最近涼しくなったわね。私はイチョウ並木を散歩しながらふと思います。時々結婚生活のことを思い出すこともありますが、今は離婚して本当に良かったと思えるようになりました。これからは好きなことをしながら自分の人生を歩んでいこうと思っています。